はいどうもこんにちは。今回は2023年3月発売のトミカシリーズの情報が発表されていましたので、こちらチェックしていきたいと思います。それでは早速見ていきましょう。はい、まず通常トミカなんですが、ナンバー38トヨタランドクルーザー、価格の方は550円となってます。ついに新しいランドクルーザーが発売されるようです。こちらですね、白いボディカラーのものと、初回特別仕様として黒系のねボディカラーのものが発売されるようです。アクションの方ですね、ギミックサスペンション搭載ということです。そして入れ替わりとなるのがこちらですね、ナンバー38番のアウディ R8 クーペとなります。こちら2020年にね発売されたモデルですね。はい、中身の方ねこんな感じですね。はい、非常にかっこいい感じのアウディですね。こちらが入れ替わりで廃盤となります。はい、こんな感じですね。はい、続いてね、もう一台見ていきましょう。ナンバー99番、スバルフォレスター消防指揮車です。こちらも価格は550円となってます。赤いフォレスターね、これ見ると非常にかっこいいです。これはかなりね、期待できますね。そしてアクション、ギミックですね、サスペンションがこちらも搭載されているようです。そしてこのスバルフォレスター消防指揮車と入れ替わりとなるのがナンバー99番、ビザーラデリバリーバイクとなります。はい、こちらですね。ビザーラデリバリーバイク、ナンバー99番。こちらね、台座とね、上り旗付きということでね、結構ね、豪華なね、仕様となってます。はい、こちらがね、ビザーラのデリバリーバイクですね。これも結構ね、珍しいね、タイプのね、トミカですね。こういった感じで。なかなかね、造形もかっこよくてね、非常にいい一台だと思います。そしてこちらにはこういったね、上り旗と台座が付いていて、このような感じでね、飾っておくことができます。はい、そしてね、3月はね、ロングトミカの方も発売されます。ナンバー135番、NX 日本ツーンウィングトレーラー。価格の方がね、1045円となってます。かっこいいね、トレーラーのウィングバンですね。はい、めちゃくちゃかっこいいです。アクションの方ね、ギミック、本体取り外し、左右稼働、2台パネル展開となってます。はい、こちらですね。2台がね展開した画像も用意されてまして、よく見ると中がですね3分割にされるようなね仕切りのね壁みたいなのも造形されているのが確認できます。そしてこの NX 日本ツーンイングトレーラーと入れ替わりとなるのがナンバー135番、ミシュランモータースポーツトランスポーターです。はい、こちらですね、ナンバー135番、ミシュランモータースポーツトランスポーター。非常にねかっ濃いタイプのねトランスポーターでね、長くて非常にかっこいいんですけど、こちらのねギミックは本体取り外し、左右稼働、後部パネル開閉がついています。そしてねトラックのはこんな感じです。非常にねこのミシュランのねカラーでねかっこいいトラックなんですけどね、このトラクターヘッドもこういったねブルーで非常にかっこいいです。でこのね後ろがねこう開くようなねギミックがついてました。はい、こちらが廃盤となります。はい、続いてね、トミカギフトです。緊急追跡、覆面パトロールカーコレクション。価格の方がですね、2200円となってます。はい、ポイントを紹介しますと、街の平和を守る様々な覆面パトロールカーを集めたギフトセットが登場ということでね、今回4車両ね、4車種セットとなっているようです。はい、まずね、トヨタクラウンですね。シルバーのトヨタクラウンの覆面パトロールカー。続いて、トヨタスープラですね。ちょっと昔のね、スープラです。そして日産 GTR、 そしてもう1台が日産シルビアの覆面パトロールカーとなっています。個人的にはこのトヨタスープラですね、トヨタスープラとこの日産シルビアのねこの覆面パトロールカーがねかなりね注目しています。続いてトミカタウンです。簡単お片付けショッピングモール道路付き、価格が4400円となっています。ポイントをご紹介しますと、トミカタウンの道路がたくさんセットになったショッピングモールが登場。トミカをたくさん駐車できる大きなショッピングモールです。ショッピングモールにはトミカやトミカタウンを収納できます。蓋を閉じればバッグになるので持ち運びにも便利です。どこのトミカタウン道路は自由にレイアウトを組み替えられます。別売りのトミカタウンと組み合わせて街づくりが楽しめます。注意点としましては、セット内容以外は別売りですということです。こういったね、道路と収納バッグがね、セットになったトミカタウンがね、発売されるようです。セット内容ね、画像をチェックしておきますと、本体と道路パーツね、あと情景パーツ的なね、信号機などがね、含まれるようです。こんな感じでね、ショッピングモールにトミカを並べて駐車できるようです。道路を組み替えることもできるようで、
ショッピングモールの前にね、大きな楕円の道路をセットしたり、ショッピングモールをね、ぐるっと囲ったようなね、レイアウトも組めるようです。別売りのトミカタウンシリーズと遊ぼうということでね、別売りのトミカタウンとも一緒にね、遊ぶことができるようです。お片付け簡単ということで、このセットに入っていた道路はもちろん、トミカとかね、トミカタウンなども収納できるようです。組み替えて遊べるよということでね、道路とかね、こうトミカタウンとかいろいろ組み替えて遊ぶこともできます。バッグになるよということで、非常にね持ち運んで遊べて便利なセットとなってます。そしてトミカタウンがもう一つ出ます。トミカタウンピザーラトミカ付きということで、価格は1870円です。ポイントはパッと開いてすぐ遊べるトミカタウンにピザーラが登場。ピザーラデリバリーバイクトミカ付き、ピザーラのお店とデリバリーバイクのセットです。店舗の外観や看板など本物のお店を忠実に再現しています。組み立てラベル貼りは不要で、本体をパッと開くとすぐに遊べます。また遊ばないときは折りたたんでコンパクトに収納可能です。注意点としてはピザーラデリバリーバイク以外のトミカミニカは別売りですということです。写真のをねちょっとチェックしていきますと、まあ店舗とデリバリーバイクがね写ってます。でデリバリーバイク付きですね、ピザーラのデリバリーバイク、こちらですね、3月にね、この廃盤でね、紹介しました、こちらの99番のピザーラデリバリーバイクがどうやらね、このセットに付属するようです。そしてね、この最近ね、トミカタウンシリーズでおなじみの、こう、パッと開いてね、すぐ遊べるタイプのものとなっているようです。登り旗とかね、この店舗なんかもね、かなりね、ピザーラのお店を再現されているということです。店の前には、このデリバリーバイクをね、駐車するスペースもあるようです。はい、トミカタウンにね、ピザ屋さんがね追加されましたということで、こんな感じでね組み合わせて遊べるようです。はい、続いてね、今月はねトーマストミカも発売されるようです。機関車トーマス、トーマスとパーシーの外応答マップセット、価格が2420円。ポイントは機関車トーマスのアニメシリーズがフルリニューアル、新しいアニメの世界観遊びが楽しめるトーマストミカ2台とマップのセットが新登場。トーマストミカ2台が入って、この商品を買うだけでトーマスの世界観遊びが楽しめます。トーマスとパーシーをつなげて遊ぶことができ、連結遊びも楽しめます。別売りの機関車トーマスくるくるマウンテンセットと組み合わせると、さらに遊びが広がりますということです。で写真の方を見ていくとね、こういったねマップとトミカがセットになっている商品のようです。でトーマストミカ2台付きということで、トーマスとパーシーのねトミカが付くようです。フルリニューアルということでね、新しい顔のねバージョンのトミカとなるようです。マップの方がですね、これ両面で遊べるようで、表と裏でねちょっとレイアウトが違うような遊びができるようです。そしてトーマストミカね、もう1セット出るようで、機関車トーマスくるくるマウンテンセット、先ほどね言ったやつですね、価格が3520円。ポイントは機関車トーマスのアニメシリーズがフルリニューアル、新しいアニメの世界観遊びが楽しめるプレイセットが登場。トーマストミカが1台入っていて、この商品を買うだけでトーマスの世界観遊びが楽しめます。直線やカーブの線路が複数入っており、組み立て遊びも楽しめます。別売りの機関車トーマス、トーマスとパーシーの素動灯マップセットと合わせると、さらに遊びが広がりますということです。写真を見ると、こちら立体的なコースが組めるセットとなっているようです。トーマストミカが1台付いているようです。このトミカは先ほど紹介したトーマスとパーシーのソドートマップセットに付属しているトーマスとはね、顔の表情がちょっと違うようです。別売りのトーマスとパーシーのソドートマップセットともつなげて遊べるよということで、このような感じでね、つなげて遊ぶことができるようです。トーマスがくるくる駆け下りるよということで、レイアウトの方が坂の上からね、トーマスがこう一回転しながらね、円を描くような感じで下っていくようなコースが組めるようです。はい、続いてですが、トミカと機動戦士ガンダムのコラボ商品ですね。こちらかなり前からね、予約がされてましたけど、ついにね、3月発売ということでですね、トミカプレミアムアンリミテッド機動戦士ガンダムホワイトベースです。こちら1430円。トミカとね、ガンダムがね、コラボということでね、どんな感じになるのかと思ってたんですけれども、これを写真を見るとね、結構ね、普通な感じですね。ポイントとしては、トミカプレミアムアンリミテッドに機動戦士ガンダムホワイトベースが登場。本体とホイール付き台座パーツは分離が可能です。ホイール付き台座パーツを付けると、通常のトミカ同様走行遊びが楽しめ、ホイール付き台座パーツを外すと、アマ×ホワイトベースの勇姿を楽しむことができますということです。注意点としましては、2022年10月7日金曜日から全国の玩具専門店、百貨店、量販店の玩具売り場、トミカ専門店、トミカショップ、インターネットショップ、宝トミーモール等にて予約を受け付けを行います。またアジア同時発売を予定していますということで、日本以外でもね発売されるようです。予約受付の有無に関しては、10月7日以降お近くの店舗へお問い合わせください。各店数量に限りがあります。なくなり次第予約受付終了となりますということです。
写真をねチェックしておきますとね、こういった感じと、まあ後ろから見た感じ、なかなかね非常にかっこいい感じですね。でちょっとね角度が変わった感じですね。はい、こんな感じで、これがね台座ですね。ホイール付き台座、クリアパーツなのでね、乗せた時もあまりね邪魔にならないような感じがします。で箱はこんな感じのイメージなのかな。続いてトミカプレミアムアンリミテッド機動戦士ガンダムコアファイター、価格1430円です。トミカプレミアムアンリミテッドに機動戦士ガンダムコアファイターが登場。コクピット窓にはクリアパーツを使用しています。本体とホイールパーツは分離が可能です。ホイールパーツをつけると通常のトミカ同様走行遊びが楽しめ、ホイールパーツを外すと宙をかけるコアファイターの勇姿を楽しむことができますということです。注意点はね先ほどと同じなのでね、ちょっと省略しますけれども、画像の方を見ていきますとね、前からそして後ろから見るとこんな感じ。はいね、クリアパーツのねこのコクピット部分がいい感じですよね。はい、でこちらがね、ホイールパーツですね。そしてパッケージかな、こんな感じのようです。はい、そしてもう一台ですね、トミカプレミアムアンリミテッド機動戦士ガンダム G ファイター、価格1430円です。ポイントはトミカプレミアムアンリミテッドに機動戦士ガンダム G ファイターが登場。コクピット窓にはクリアパーツを使用しています。クローラー、キャタピラにも合成ゴムを使用しており、通常のトミカとは異なる手転がし感覚の走行遊びを楽しむことができますということです。はい、 G ファイターですね、前からそして後ろからのねこんな感じですね。はい、この角度もねなかなかかっこいいですよね。そしてパッケージのはこんな感じとなっているようです。はい、まだまだねガンダムシリーズいろいろ出るようで、ドリームトミカですね、こちらライドオン機動戦士ガンダムバギー。ポイントはドリームトミカライドオンに機動戦士ガンダムバギーが登場。キャラクターフィギュアとダイキャスト製ミニカートミカがセットになったドリームトミカライドオンシリーズ、アムロとシャアのフィギュアが各1体付属し、バギー本体にはフィギュアを1体乗車させることができます。劇中のサイド6におけるアムロとシャアの宿命の出会いのシーンを再現して楽しめますということです。はい、ちょっとね写真見ていきますと、バギーとねアムロとシャアね、はい、でアムロが乗っていると、はい、後ろから見るとこんな感じですね。可愛いですね。はい、セットがこんな感じでしょうか。フィギュアをアップにするとこんな感じ、なかなかね雰囲気は出てますね、シャアとかね特にね。はい、パッケージの方はねこんな感じとなってます。続いてドリームトミカ SP 機動戦士ガンダムモデルガンダム RX78-2 ですね。ポイントはドリームトミカに機動戦士ガンダムガンダム RX78-2 が登場。車両デザインは機動戦士ガンダムのモビルスーツデザインを手掛けた大河原邦夫氏による書き起こしのオリジナルモデルです。地球連邦軍のモビルスーツガンダム RX78-2 の特徴、象徴的なディテールなどのデザインを盛り込み、車体全体でモビルスーツ感が出るようにデザインしましたということで、これはなかなかね攻めたデザインですね。ガンダムがトミカになっちゃいました。ロボットをね車にするとねかなりねこんな感じになっちゃうのかなという、後ろから見るとこんな感じですね。なかなかすごいデザインでさすがだなと思ってますね。これね非常にねガンダムをこのデザインに落とし込めるのはもうほんとすごいです。続いてねドリームトミカ SP 機動戦士ガンダムモデルシャア専用ザクですね。価格1210円ということで、ポイントはドリームトミカに機動戦士ガンダムシャア専用ザクが登場。車両デザインは機動戦士ガンダムのモビルスーツデザインを手掛けた大河原邦夫氏による書き起こしのオリジナルモデルです。シャア専用ザクの象徴的な赤のボディにモノアイ、単独カメラと動力パイプ、ブレードアンテナを配し、車体全体でモビルスーツ感が出るようにデザインしました。さらに今回頭部には撃墜マークが施された特別なデザインになっていますということで、シャーザクですよ、シャーザクこれはねなかなかね本当このねこう車に落とし込んだ、ね、デザインも本当すごいですね。これ見ただけで、ね、ザクだって分かっちゃいますもんね。はい、そしてちょっとね後ろから見たねデザインはこんな感じのようです。でパッケージね、パッケージはこんな感じですね。はい、そしてねドリームトミカスペシャル機動戦士ガンダムモデル量産型ザク。ポイント、ドリームトミカに機動戦士ガンダム量産型ザクが登場。車両デザインは機動戦士ガンダムのモビルスーツデザインを手掛けた大河原邦夫氏による書き起こしのオリジナルモデルです。
量産型ザクの象徴的なグリーンのボディにモナイ、単独カメラと動力パイプを配し、車体全体でモビルスーツ感が出るようにデザインしましたということでね、先ほどシャア専用ザクだったのがこちらね、量産型ザクですね。先ほどのシャア専用ザクとね、ちょっとね、色違いのような感じもしますけれども、こちらね、ブレードアンテナのね、部分のね、造形がないので、こちらもね、専用の金型がね、作られているのではないかなと思います。はい、前から見たところと、後ろから見たところですね。そしてパッケージがこんな感じとなります。はい、ということで今回は2023年3月発売のトミカの情報をチェックしてみました。3月ね、ほんといろいろなね、トミカシリーズ出るのでね、またね、購入しましたらね、こちらのチャンネルでね、ご紹介していきますので、ぜひね、チャンネル登録、そしていいね、評価、コメントの方よろしくお願いします。今回もね、最後までご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。